ミュージックジャパン TV をご覧の皆さん、ウルフハウルハーモニーのりょうじとキーです。よろしくお願いします。そうですね、最近の活動は僕たち、はい、ウルフハーツクラブというリリースイベントをさせていただいていたんですけども、そのリリースイベントも無事終えて、はい、今いろいろと僕たち SNS などでもフローズンバタフライを一人でも多くの人に広めようと、SNS の発信だったりテレビでの出演だったりラジオの出演をすごく頑張っています。僕たちは4人で共同生活をさせていただいてるんですけれども、はい、最近ですね、ようやくお風呂場の電球を取り替えることに成功しましてですね、はい、成功しまして、前回ここ1週間ぐらいずっと電球変えれなくて、はい、バタバタしてまして、確かに、で1回買い替えた時があったんですけど、ヒロトっていう最年少のメンバーがいるんですけど、ヒロトが買ってきましたよって言って持ってきたのが LED 電球でして口が全然合ってなくてサイズがそもそも、全く期待はしてなかったんですけども、全く期待してなかったんだ、はい、後日僕が買いに行って、はい、バッチリ合わせることができたので、はい、ちょっとね、まだ欠けてる電球のところあるから、はい、何個かちょっと、はい、役割分担してやっていけたらなと思います、はい、次はリビングを変えようと思います。はい、はい、番組からの質問ということで、はい、今までの旅行で一番思い出に残っている場所やエピソードあったら教えてくださいということなんですけども、ありますか？僕は北海道ですかね。旅行ではなく、はい、みんなと一緒に行ったリリースイベント、ディーゼルさんのイベントで、はい、ディーゼルさんのイベント参加させていただいた時に、はい、北海道に行かせていただいたんですけど、ね、はい、すごい、僕は修学旅行で一度行ったんですけど、そうなんだ、それぶりの北海道で、すごい北海道どうなんだろうって、いろんな人来るのかなと思ってたら、うん、意外と皆さんが北海道以外の人も北海道まで来てくれて、で北海道の人もすごい実際僕たちのパフォーマンス見に来てくださって、めちゃめちゃ盛り上がったのが印象的ですね。めちゃくちゃ思い出です。あとはみんなでご飯を美味しく、はい、美味しくいただいたのがすごい思い出に残ってます。僕はやっぱり大阪ですかね。大阪、はい、大阪はやっぱり僕たちの陸王寺、陸王寺、はい、出た陸王寺を前回のリリースイベントでもしっかり、すみません、陸老おじさん、はい、はい、食べさせていただいて、今回ようやく温めて陸おじを食べることができて、はい、めちゃくちゃ感動したんですよ。もう噛んだらなくなるぐらいの本当に、はい、溶ける出来事、はい、溶ける出来事だったのですごくちょっとびっくりしたのが一番思い出に残ってますかね。はい、僕たちはセカンドシングル「フローズンバタフライ」をリリースさせていただくことができました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、この楽曲はですね、心の中に閉じ込めて、いつの間にか閉じ込めてしまっていた夢だったり、希望だったりがたくさんの愛に出会い、そして自分なりの羽で飛び立っていく姿を描いた、はい、作品になっているんですけれども、はい、僕たち自身もすごくこの経験というのは実はオーディションの時に、はい、経験していてですね、やっぱり僕たち4人ともダンス未経験者が集まったグループでもあったので、すごくダンスに関しては挑戦的なイメージもすごくあったりして、うん、すごくね、難しかったりも最初はしたんですけど、はい、いろんな壁をどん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 こう乗り越えていくうちに、どこかいつの間にかこう自分たちの中でも閉じ込めてしまっていた本当の自分だったりとか、本当になんか一生懸命やればやるほどこうありのままの自分だったり閉じ込めてしまいがちになっていたんですけれども、本当にですね、たくさんの応援してくださる方々の愛に出会い、そして夢を追い続けることっていうのはすごく素敵で美しいことなんだなというふうに僕たちも感じることができたので、はい、今度はデビューさせていただいた僕たちから、誰かの背中をこの楽曲で押していきたいなというふうに、すごく僕たちの思い、そしてメッセージが込められた楽曲になっています。さらにですね、僕たちはセカンドシングルということで、はい、もっともっと大きいステージに向けて、このフローズンバタフライは絶対鍵になってくると思うので、はい、ぜひたくさんの方々に楽しみながら聴いていただきたい楽曲です。はい、そしてフローズンバタフライのセカンドシングルの収録曲として、はい、シュガーハニーと You&I が収録されているんですけども、はい、シュガーハニーは好きすぎて辛い恋を描いた作品になっているんですけども、ラブソングに
ラブソングなんですけども疾走感のあってすごいドライブだったり、うん、朝元気出したい時に聴けるような曲にもなってるので、あとはライブとかでも皆さんといつもヘンズアップしたり、皆さんと指差し合ったりして盛り上がってる楽曲になるので、収録曲少しでも聴いていただけたら嬉しいのと、 U&I は僕たちとあのラブレッド、ファンネームのことをラブレッドって呼ばせていただいてるんですけど、ラブレッドの皆さんとの賛美歌のような楽曲を作りたいっていう風にもともと思いを込めてまして、将来僕たちがツアー、単独ツアーなど回った時に You and I を歌って皆さんと一緒に大きな声で歌ったり、あとは You and I っていう振り付けがあるんですけども、皆さんとこの振り付けも一緒にやってるので、僕たちのことを知らない人もぜひ僕たちのパフォーマンスを見に来た際は一緒に U&I で盛り上がっていけたら嬉しいと思います。そしてフローズンバタフライの MV は今回やっぱなんといっても僕たち一番過去一踊らせていただいた楽曲になっているので、そのダンスの面でも角川ドリームスさんっていう D リーグのもうめちゃくちゃすごいダンサーさんたちと踊らせていただいているので、そこにも注目して見てほしいのと、撮影のエピソード、はい、撮影のエピソードはこれいっぱいありますよね。たくさんありますね。でもやっぱりあのたくさんライトがあるところがあるじゃないですか、はい、あのシーン、あの、はい、印象的な あれすごく暑いんですよ、実は、はい、メタメタ暑いです、はい、すごいメタメタ、すっごい暑かったよね、あれめっちゃ、汗をかアイドルだから僕たちは汗をかかないようにしないとって意気込んでたんですけど、いや僕は別に意気込んでないです、僕は意気込んでなかったですか、はいはい、すごい初めて聞いたそれ、あ、え、僕めちゃくちゃ意気込んで、俺はアイドル、はい、アイドルというか僕はもう汗はかかねえっていう風に意気込んでたんですけど、はいはい、開始3分で汗かきました。めちゃくちゃ最初に言ってたけどね、あの、はい、絶対すぐ汗かくからっていう話をしてたんだけどな、はい、めちゃくちゃ汗かきました。なんでその汗エピソードと、ね、あとはメンバーのヒロトがやっぱりどの MV も恒例なんですけど、今回の MV も、 もう爆睡してて、爆睡ですね、こういうもう椅子の上でこうやってでずっと寝ピクしてたのがすごい印象的な、どこでも寝ちゃうからね、どこでも、もうのび太くんなんで、うん、もう起こさないようにします、はい、そんな感じでした MV は。でもやっぱあそこじゃないですか、すごいあの MV の裏側で言うと、やっぱ角川ドリームスさんのなんかこのダンスバイブスというか、このチームのバイブスがすごく高くて、本当になんか愛のある方々で、なんか僕らも普段はあの4人っていう4人組って少しちょっとね、あのグループにしては少ない、はい、あの少ない方だと思うんですけど、はい、やっぱ角川ドリームスさんがもう踊って間違えて撮ってしまってもなんか、みたいな、なんかもうイエーイかっこいいみたいな上げてくださって、超上げてくださったんで、なんか僕らもなんか自然となんかおみたいな、ダンサーバイブスになっちゃって、はい、すごいめっちゃいいグルーヴで撮れたので、はい、気持ちよかったです。すごいなんか角川ドリームスさんには本当に感謝してますし、またやりたいですね。またやりたいです、はい、絶対に。なんかいつか別のステージでもパフォーマンスで一気に角川ドリームスって呼びたくないですか。やりたいですね。そんな感じはイメージを勝手にしてるんで、はい、頑張りたいですね。はい、僕たちは3月30日に、チューンライブ2024という、ゼップ羽田で行われるライブに僕たちも出演させていただくことが決まっておりまして、ぜひ皆さんあの詳しい情報は SNS だったり僕たちの公式ホームページがございますので、ぜひそちらからチェックよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、いつも僕たちウルフハルハーモニーを応援してくださってありがとうございます。ありがとうございます。今後も僕たちは全力で頑張って皆さんと少しでもお会いできる機会、そして大きなステージでパフォーマンスできるように全力で頑張りますので、引き続き応援のほどよろしくお願いします。よろしくお願いします。以上、ウルフハルハーモニーでした。